こんにちは、 GCN ジャパンへようこそ。今回はジロデイタリアの会場で見つけたバイクや機材の細かいところを見ていきましょう。少しでもタイムを削るために様々な工夫が目白押しです。EF エデュケーション EG ポスト。 EF はチームカラーがピンクなので、ジロの時はリーダージャージであるマリアローザのピンクを避けて、例年スペシャルなデザインのジャージを着用します。そして今回のテーマはサスティナビリティということで、ラファはリサイクルの布でジャージをデザインしました。バイクのペイントも余った塗料を使用してハンドペイントで仕上げています。そのため各バイクの色はバラバラ。ゼッケンプレートの取り付け台座は 3D プリント製。タイヤは他のビットリアのスポンサーチームと同じく最新モデルのコルサプロを使用。前後も幅は 28mm。 TT バイクはヨナタン・カイセドのエクアドルチャンピオンカラーとなります。身長 164cm なのでフレームサイズは小さめ。チェーンリングは 62T。 撮影日は練習日なのでノーマルボトルがついていますが、初日の TT は短いのでボトルなしで走っていました。チェーンはワックスコーティング。バーは各選手のために 3D プリントされました。腕置きと TT バーの先のところとベースバーにはグリップとしてプロロゴのサドルにも使われている CPC が貼り付けられています。サイクルコンピューターは和風エレメントローム。マウントは TT バーに合わせて作られています。 EF はタイムトライアルの時にマックオフの TT 用のビッグプーリーを使っていましたが、セラミックスピードのエアロタイプのビッグプーリーをインストールしています。そしてペダルはスピードプレイゼロエアロ。アンテルマルシェサーカスバンティキューブ C68 ライトニングを見てみましょう。特別な塗装でアスタナのウィリエールと似たようなペイントです。塗装はかなり薄くカーボン素材が見えるほど。ホイールはニューマン。そしてバルブがありません。これは特別なチューブレスシステムで、キャップを外したら中に特別なバルブがあって、このヘッドを差し込むことによって空気を入れます。これも空力性能の向上のための工夫です。タイヤはコンチネンタルグランプリ5000 28mm ですが TT バージョンを使用します。 28mm で重量は 240g、 STR の同じサイズより 40g 軽い血栓用タイヤになっています。チェーンはワックスコーティングが施されています。ボーラハンスグロエ。ボブ・ユンケルス選手のスペシャライズド S ワークスシブ TT を見てみましょう。ハンドルバーは選手の腕や手の形に合わせて作られています。ベースバーにはシフトボタン付きのブレーキがセットされていて、握った時にちょうど小指に当たりそうな場所に変速ボタンが増設されていました。フロントのアウターチェーンリングは 58T。 ディスクローターはフロントに 160mm を使っています。現行の RT-CL900 から2個前のローターである SM-RT900 が使われていました。チーム DSM の使うスコットプラズマ RC-TT バイクは今回のジロで公開されました。コックピットは他のプロ機材みたいに 3D プリントのワンオフの TT バーと言われてもロマンはあるけど、一般ユーザーからすると他人事という感じが強いのですが、これは幅と角度を変えることができるようなので便利かなと思います。エオーロコメタの使うオーラムのマグマは今回のジロデイタリアで使われているバイクの中で最もクラシックなフレーム形状でしょう。シートステイがトップチューブとつながっているのも今となっては珍しく感じます。そしてコックピットはステムハンドル別体で、ハンドルはノーマルな丸パイプ。タイヤは最新のビットリアコルサプロ。他のチームはチューブレスレディを使っていましたが、こちらは唯一チューブラーのコルサプロを使っています。バーレーンビクトリアスからは全日本チャンピオンジャージを着ながら現在ジロを走っている荒城幸也選手のバイクを見ていきましょう。第2ステージでは激化する位置取り争いの中、チームメイトを前まで引き上げステージ優勝に貢献しています。フレームは全日本チャンピオンデザインのメリダスクルトゥーラ。日の丸デザインが特徴的。そしてトップチューブには愛犬のデザイン、日本語でメッセージが刻まれています。ハンドルにはビジョンと貼られていますが、メリダ純正のハンドルバーのカスタムペイントのものを使います。カーボン製のゼッケンプレートはシートポストに貼り付けられています。
タイヤはグランプリ 5000STR。 タイヤの幅は 28mm ですが、リボの内幅が 21mm なので実際はもう少し太くなります。総合上位が期待される UAE チームエミレーツのジョアン・アルメイダ選手の V4RS を見てみましょう。以前からポガチャル選手はエンビのステムハンドル、他の選手はコルナゴ純正の CC01 インテグレテッドカーボンハンドルバーを使っていることが多かったのですが、今回のアルメイダ選手のハンドルバーを見るとエンビのステムハンドル一体型のものを使っています。1個前のレースボルタ・ア・カタルーニャの写真を確認すると、この時はまだ CC01 を使っていました。バーはセンターからセンターで 380mm、エンド部で 410mm でフレア形状。エンビのホイールのロゴはブラッシュメタルスタイルで、コルナゴのロゴに合わせられています。ギアのチョイスは5440、リアは1134。今回見てきた中で気に入ったテック、もしくはレースを見ていて気になったテックはありましたか？ GCN プラスにご登録していただけますと、5月28日までやっているジロデイタリアを日本語実況解説付きでライブでご視聴いただけます。詳細は今ご覧になっている画面の GCN プラスと書いているところをタップかクリックしてください。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。